自動車にかかる税金は消費税が10%に上がるときに自動車取得税が廃止され代わりの財源として普通車に対しては燃費に応じて取得額の最大3%程度が課税されることになっていますさらに自民党の税制調査会は軽自動車にも燃費課税を導入する方向で調整に入りましたただ軽自動車に対しては 来年4月以降に購入した車について1年間にかかる税金を1.5倍にすることがすでに決まっていますさらなる増税は業界やユーザーの反発を招きそうです